で良きをお目にかかるとは。あ、漂白者さん、来てくれたんですね。ああ、あんたが漂白者ね。お噂はかねがね聞いてるよ。こちらは昆州城の優吾さんです。陳皮さんと同じ骨董の専門家なんですよ。ふふん、その通り。何って、そりゃお宝の手がかりを探してるに決まってるじゃん。上昇山の往来の再開後、師匠と私は上昇山由来の品が出回り始めたのに気づいたんだ。そのうちのほとんどは食定の個別。でも中には上昇山のものとは思えない来歴不明の品もあった。そこで、平井の港が出所じゃないかって私は考えたわけよ。以前、過去の手がかりを探しにブラックショアへ行きたいと言っていましたよね。それで漂白者さんもお誘いしようと思って。北楽野原の戦いの後、ブラックショアのメンバーは次々に昆州から撤収していきました。ですが数日前、彼らから機雷の港で環境モニタリングを行いたいと予期軍に申請があったんです。ですのでこの機会に話を聞いてみるのもいいかもしれないと思って。え？漂白者さんが以前そのようにお話ししていたので。よしし、そんなに気にかけてるなんて、ヤンヤンはあんたに気があるんじゃない？あ、私はただ漂白者さんにとって大切なことなんじゃないかと。はいはい、冗談だよ冗談。つまり漂白者もブラックショアのメンバーを探してるってことでいいんだよね。それなら私も一緒に行ってあげようか。私が直々にあんたたちの旅を守ってやろうじゃないの。名高い漂白者とプロの鑑定士たるこの私が揃えば、嫌いの港もなんのさな。これは新たな冒険の始まり。なんとなくそんな気がするんだよ。漂白者さんもいらしたことですし、まずはあちらのブラックショアの花持ちの方に話を聞いてみましょう。これはなかなか。このパラメータに問題が起こるはずないのにな。信号も返ってこないし、どうなってんのこれ。そうだよ、何かよ、今忙しい。え？君まさか、アールトに招待された人？わぁ、ごめんごめん。金色の瞳に黒い花、間違いないね。私はニーヤ、ブラックシャアの花持ち。それにしても驚いたよ、まさかこんなところで会えるなんて。あのさ、ずうずうしいかもだけど、君に手伝ってほしいことがあるんだ。同僚としてお願い。そうなの？あんこが言うには、君がブラックシャアの仲間になる日も近いって。私たちここでパラメータの異常値を計測してるんだ。この辺りに問題のある周波数が潜んでて、それをブラックショアに持って帰らなくちゃいけないの。嫌いの港が滅びたのも悲鳴のせいだし、このまま異常周波数を放置したらまた新たな悲鳴が生まれるかもしれない。うん、それでテティスシステムが私たちに指令を出したんだ。
今は一刻も早く周波数を分析してこの問題を解決しないと。ただデータ収容員が異常周波数の位置情報を送ってくれたんだけど、その後連絡が途絶えちゃったの。嫌な予感がするんだ。でもここには必ず誰かいなくちゃいけないから、離れられなくて。だから代わりに様子を見に行ってくれないかな。手に負えなそうだったら今週の公的機関に連絡すればいいから。まさかそれほど深刻な事態だったなんて。大丈夫、まだ最悪じゃない。テティスシステムの警報を受けて事前に食い止められるのが一番だからね。漂白者さん、私この方のおっしゃる件について調査したいと思います。予期の東白としてこの地の安全を守るのも私の役目ですから。よかった、予期の人もいるんだ。じゃあ異常周波数の位置情報を共有するね。過去の残響、あるいはソノラが宿るものといったところかな。ソラリスにおいて周波数は何にでもなり得る。ただこの周波数は重力に関係するものだって断言できるね。まるで重力源みたいに近づくと重力の異常を感じるの。だから異常周波数かどうかはそれで識別できるよ。うまく周波数を持ち帰れたらいいんだけど。調査中に危険を感じたらすぐに引き返してね。みんなの安全が第一だから。君たちが戻ってきたらすぐにブラックシュアに帰ってテティスシステムに報告を。そうだ、君まだブラックショアに行ったことないんだっけ。じゃあ戻ってきたら一緒にブラックショアへ行こっか。下の方から残像の気配を感じます。どうせ雑魚でしょ、余裕だって。気をつけてください。この残像なんだか様子がおかしいです。指示は、あれなら倒れた。ここから動けない。もう手遅れのようです。こいつらがあの花持ちが言ってた収容員。ここで一体何があったのでしょうか。ようこそ。軍船の調律者、漂白者。私たちはあなたが来るのをずっと待っていた。私たち、私たち、あなたが探している重力源は私たち。残された時間はあとわずか。フォード、そう、私の名前はフォードよ。これは私のブラックショアの花持ちとしての名前。あの人たちだけじゃない、他にもたくさんいる。男性、女性、お年寄り、子供、
ちの悲鳴は聞こえた。思い出して、全部全部思い出して、思い出して、あなたの過去、捨て去った記憶、ブラックショアの一員としての日々。あなたとの約束、未来への救済者が果たすべき責任、それは誰もが救済を必要としない世界の完成。ダメ、あなたを吸収するなんて、そんなの絶対にダメ。逃げて、早く逃げて。漂白者、その少女からあなたはきっとたどり着く。彼女の持つ、え、私が何だって。消えた。漂白者さん、むやみに近づかないでください。あそこに残された周波数は非常に乱れていて、危険な気配を感じます。うわ、なになに、いきなりキラキラ光り始めたんだけど。あ、これやっぱりブラックシャワーのものだったんだ。漂白者、ほら見て。私はこのお宝の手がかりを探しに来たの。ブラックシュワのものだとは思ってたけど、やっぱり師匠と私の目に狂いはなかったってことね。漂白者さん、おそらくあの異常周波数は花持ちたちの死に関わっています。それが今この古物に宿っているのかもしれません。ブラックシュワへの強烈な執念を感じます。先ほどの声は漂白者さんや嫌いの港の滅亡についても触れていました。これは簡単に解決できる問題ではなさそうです。とりあえずあの花持ちのところに戻って状況を説明したら。こういうのはブラックショアの方が詳しいでしょう。行きましょう、漂白者さん。なんだか嫌な予感がします。この一件、どうも一筋縄ではいかないようですね。嫌いの港には私たちの知らない秘密がまだまだありそうです。一目瞭然。漂白者、やっと戻ってきてくれた。ここは終点であり起点。あなたがこの海岸へ戻ってくれるのならとても嬉しい。光竜リナシータ、どこへ行こうとも私はここであなたを待っている。どれほど遠く離れてもこの海岸でずっと。
やっと洞窟から抜け出せたな。って、なんだこの濃い霧。これじゃ何も見えないぞ。ここはヴェイルド岩。霧が濃くて当然さ。もしかして、俺をお探しかな？で、あれ？漂白剤？本物だよな。夢じゃないよな。まさか本当にブラックショアに来てくれるなんて。その通り、歓迎するよ。けど君はどうやってブラックショアまで来たんだ？花持ちが犠牲になった？思ったよりもヤバい状況みたいだな。そのフォードってやつも俺たち側の人間とは限らない。と、そうだ、骨董商から受け取ってたもの見せてもらえるかな。へえ、上昇さんからこんなものが。採取を観測するためにブラックショアが世界中に設置したレジスタだね。各地の採取に動きがあればすぐ察知できるようになってるんだ。それがまさか嫌いの港で異常周波数を記録してくるとはね。ひょっとするとテティスシステムが君を助けたのかもしれない。まあ確証はないけどね。ブラックショアに飛ばされてから今までで何か変わった出来事とかあった？水色の人影、ショアキーパーかな。その昔、ブラックショアの指導者を支えたという人物で、ブラックショアの守護者でもある。おそらく君が会ったのは彼女だろうな。古い文献にはブラックショアに最大の危機が迫るとき、彼女は真の姿で現れ、伝説の指導者と共に再びブラックショアを導くと記されている。ブラックショアにとっては伝説的な存在だよ。彼女が君にそこまでするとは、それなりの理由がありそうだね。ともかくまずは花園に行ってみよう。君が手に入れたものをテティスシステムに取り込んで、嫌いの港の異変を解決しなきゃね。花持ちに死傷者が出てるなら事後処理をする人員の派遣も必要だな。それと君には他にも知りたいことが。この揺れ、こんなとこまで影響が出てるのか。どうやらテティスシステムの故障がひどくなってるみたいだ。行こう。ことは急を要する。他のことは道中で説明するよ。通信が切れたか。まあよくあることさ。ブラックショアは巨大な黒石の上に立っている。普通のデバイスは黒石の干渉を受けるからね。花園に着いたらブラックショアの信号灯を使って変身してあげなよ。黒石の周波数から干渉を受けないのはブラックショア製の信号灯だけだから。私たちはブラックショアからの警報を受けて
今州庁の防衛をしてるよ。予期軍も機雷の港に集結して戒厳令を敷く準備をしています。それと犠牲になった花持ちたちの遺体は私たちで回収してブラックショアに引き渡す予定です。漂白者さんにはまだブラックショアで探すものがたくさんありますよね。記憶、そして過去、この先どんなことに巡り合うかは分かりませんが、漂白者さんが答えにたどり着けることを祈っています。どこへ向かおうともこの今週に仲間がいることを忘れないでくださいね。こいつらはテティスシステムとつながってて、声の周波数は俺たちの言葉に変換されてるんだ。ま、ロボットもある意味一つの種族と言えるのかもな。テティスシステムってのはスーパーコンピューターみたいなものだな。ブラックショアがやってる悲鳴の観測や警報、そして解決は全てテティスシステムの演算によって行われている。で、こちらのお方はブラックショアメンバーの活動経費を統括し、各地に設置したロボットの記録と管理を担当する悪徳商人さ。とまあ冗談はさておき、さっきの地震で黒石周波数の干渉が強まった気がするんだけど、地下との通信はまだ生きてる？それならよかった。じゃあ漂白者、データをクーモニーに渡してやってくれ。どう？テティスシステムにデータは送れた？ここ最近テティスシステムがずっと不安定だ。クーモにも知ってるだろ。漂白者が持ってきた情報は今のデータだけじゃない。俺たちが機雷の港に派遣した人が犠牲になったそうだ。そうだ、クーモにはテティスシステムのデータベースにアクセスできるよな。フォードって名前の花持ちについて記録がないか調べてくれ。そいつはおそらく花持ちたちの死と何らかの関係がある。世界は広いからな。祭司と共鳴する能力者がいるなら、シェルコインと共鳴する奴がいたっておかしくない。いや、いてほしい。ちょっと、俺こんなにもらってないんだけど。クーモニが言ったように、テティスシステムは今週に向けて機雷の港の悲鳴警報を出すだろう。それと君が会ったフォードってやつだけど、まさかテティスシステムにも記録がないとはな。重力を操るような共鳴者をブラックショアが見逃すはずがない。考えられるとすれば、今は何とも言えないな。システムに情報がないなら、あとはひとまず花園へ行こうか。あの辺りはブラックショアのメンバーが多く集まる場所で、人事担当のモニカもそこにいるだろう。ん？どうした？
できるに決まってるだろう。 RPG って遊んだことあるか？あれと一緒、キャラクターそれぞれに設定があるみたいに、ブラックショアのロボットにも役割があるんだ。ちなみにロボットたちのキャラを設定してるのはテティスシステムなんだ。クーモリの悪徳商人みたいにね。そのうちめちゃくちゃ意気投合できるロボットが出てくるかもな。さてと、準備ができたら花園へ行ってモニカを探すぞ。アールトさん？あら、こちらの方は？彼女は以前からうちに招待してた今週の共鳴者だよ。ブラックショアに来たばかりなんだ。あの名式との戦いで活躍された共鳴者様ですか？やっとご本人にお会いできました。すみません、私としたことが。自己紹介が遅くなりました。私はモニカ、ブラックショアの庭師で主に人事を担当しています。本来ならば私からブラックショアをご案内して差し上げるべきなのですが、今は人手不足で本当に申し訳ありません。モニカ、嫌いの港の件は聞いてる？はい、今週から紹介がありました。こちらからもティティスシステムが引き続き嫌いの港の悲鳴警報を出す可能性があると伝えてあります。脅迫者様がお持ちくださったデータはすでにティティスシステムに転送済みです。ですがシステムは今も不安定な状態が続いています。問題はまだ解決してないってことか。ええ、この事態を解決するにはまずテティスシステムの運用を正常に戻す必要があります。せめて安定させることができれば問題の半分は解決したと言えるでしょう。花持ちたちの犠牲は決して無駄にはしません。彼らが命を懸けて位置情報をニーヤに送り、そしてあなたがデータを持ち帰ってくれた。これがなければ事態はさらに悪化していたでしょう。で、今の状況は？あとはご覧の通り、テティスシステムのメンテナンスを行う準備を進めている状況です。なるほどね。あ、そうそう、モニカは人事の管理者でしょ。フォードって名前に覚えはない？多分花持ちなんだけど。フォード、そうですね、そういった名前の花持ちはいないと思います。その方がどうかしたんですか？あの異常周波数と関わりがあるのですか？もしかして裏切り者とか？それは考えられません。そういったケースはブラックショアの歴史上稀ですし、いたとすれば記録に残されているはずです。ティティスシステムにもデータがないんですよね。我々を惑わすための敵対組織による工作では。過去に漂白者様は少し前に招待リストに載ったばかりのはずですが。全く手がかりがつかめないな。とにかくそいつのことを調べてくれないか？それはもちろんブラックショアに関わることですし、全力で調査いたします。仮にその人自身が異常周波数の一部だとすれば、花持ちたちが犠牲になった原因はその彼女。しまった、データをテティスシステムへ転送しまったぞ。ウイルスに感染させたようなもんじゃねえか。危ない。くそ、はめられるとはな。クーモニと地下の状況を確認してきます。ティティスシステムを正常に戻さないと。漂白者様、
アールトさんと一緒に花園のクーボット兄弟のところへ行ってくれませんか。花園の調律装置も守らなければいけません。ブラックショアに来て早々こんなことに巻き込んでしまってすみません。全てが解決したら改めて漂白者様のご加入をお祝いさせてくださいね。はめられるって気分悪いよな。君が持ち帰ったデータを転送するだけの簡単な仕事だと思ったら、まさか罠が仕込まれてただなんて。俺たちは何と戦ってるんだ。ブラックショアのあらゆる物事はテティスシステムの演算のもと動いてる。テティスシステムを失ったブラックショアなんて使えない黒石みたいなものさ。君が求める真実もテティスシステムなしでたどり着くのは難しいだろうね。俺やクームに、あのモニカだってテティスシステムの最高権限は持ってない。俺たちが使えるのは一部の機能だけなんだ。もっと高い権限さえあればいろいろと調べられるのに。そうか、その手があった。よし、花園のクーボット兄弟を探しに行こう。調律装置の安全も確かめないとな。それと今回は君が話を聞いてくれ。君ならテティスシステムからより多くの情報を引き出せるかもしれない。ま、ほとんど勘みたいなものなんだけど。花園はすぐそこだ。行こう。
あ、お前ピアノが弾けるのか？勝手に演奏するピアノ？ブラックショアってすごいとこだな。なあ、やっぱピアノ弾けるんだろう。なんかいいメロディーだな。なんて曲か知らないけど、我は好きだぞ。音と周波数には感情を込められる。こうして自分自身の思いを音に乗せるの、あなたにもできるはず。やってみて。おい、大丈夫か？何かってなんだ？ここにはずっとお前しかいないぞ。また地震かよ。一体何が起きてんだ？おい、早くここから逃げるぞ。システムを固定させる安定アンカーの周波数が急激に跳ね上がって、地下に保管されてた他の異常周波数が外に逃げ出したんだ。詳しい状況は担当者が分析してる。俺たちは今応急処置に向かってるところだ。本来テティスシステムにデータとして記録されていたものが、ブラックショアという巨大な黒石からエナジーを吸って実体化し、代わりに現実世界にあったものがデータに変わってしまう。クーモリと出会った時点で漂白者様の情報はテティスシステムに登録されています。ですので漂白者様は各地のロボットを操作して散らばったデータを再転送し、安定アンカーを復元することができます。私たちはベイルド岩の安定アンカーに向かっているところです。漂白者様はスプラウツの地の安定アンカーをお願いできますか？私たちの通信の中枢で重要な場所なんです。俺はベイルド岩の修復を手伝いに行くからさ、あとはよろしく、今週の大英雄。おっと、今はこう言うべきかな。よろしく頼むぜ、相棒。さっきお前が見た光景、これと何か関係あるんじゃないか？あー、眠いなー。
記録を開始。座標は依然として変わらない。すべてかつての姿と同じ。時間でさえも黒石の形を変えることはできない。この世界はまだ始まっていないのに、私たちはその終わりを目にしてしまった。彼らは昔の私たちと同じさまよう脆い存在だから、教えよう、私たちが信じる道を。今のは何？周波数の影響で幻覚でも見たのかな。でも初めてじゃない気がするのはなぜ。もしもし、聞こえますか？漂白者様のおかげでスプラウツの地の異常周波数が落ち着きました。次は前方に見える小島、アストレアの目に向かってください。ブラックショアの中で最も険しい高地です。ソラリス全体の天空海観測を担っていることもあり、黒石のエナジー放出は強く、人工物の設置はほとんどありません。スプラウツの力ならすぐに着くでしょう。目的地でクココが待っています。欲しいのある。風を感じる。指示は勇気、抹消。星の歌よ。どうしよう。世の光にひれ伏せ。
記録を開始。悲鳴は予測不能な天災ではない。敵に立ち向かうのならまずは敵を知る必要がある。ただ今のところ予測できるのは悲鳴そのものの発生だけ。天空海や無音区の予測はまだできそうにない。悲鳴に立ち向かうには私たちだけでは足りない。多くの助けが必要だ。悲鳴という厄災は世界共通の敵。そして世界と共にあるべきなのは私たち人間だ。またあの幻影。ブラックショアの始まりについて話しているの？まるで本当にあった出来事みたい。データの保存、収集、および転送を行っています。ですので、現状では汚染がひどくなって、また残像が出てきた。気をつけてくれ。ご苦労だったね。私が移転移送所の管理人だよ。いや、実に見事な戦いっぷりだ。今週の同僚から聞いた通りだったよ。ああ、我々は出身地を問わず、誰もが同じ理念のもとでここに集まっているんだ。君が汚染データの除去をしている間に、スプラウツの力、テティスシステムに再接続できたよ。汚染されたデータと残像が実体化しているのなら、この原理が応用できるんじゃないかと思ってね。それで安定アンカーのそばにデータを入力してよじ登れる台を作ったんだ。さあ、奴らをあるべきところへ送り返そう。他の2つの安定アンカーに応援人員が向かっているところだ。さて、乗るかさ。指示を。
星の歌よ。ケイシュ、勝利ロウ迎えるために、無に帰れ。烈火のきらめき、あなたの命令通り、私が行けるのはここまで。天空界からソノラ、時間から空間へ。ちょっとヤンヤン、見て、あそこ、人がいる。いきなり倒れちゃったよ。この場所こそが、すべての始まり。進みなさい。私はここで待っているわ。全ての修復が完了したみたいだな。お疲れ、漂白者。君がいてくれなかったら今頃はどうなっていたことやら。お前がフォードだな。漂白者、言い忘れてたんだが、あれからモニカが彼女の情報を見つけ出したんだ。彼女はブラックショアの花持ち、戦場で医師として働いていたものだ。だけど彼女は数百年前に嫌いの港で起こった悲鳴で、すでに命を落としている。つまり生きているはずがないんだ。フォードは私たちの中の一人。テティスシステムにおける私たちの名はネクロスター。私たちはブラックホールの自称の地平線にとどまり、永遠に闇の底へと落ちていく。私たちは悲鳴によって砕かれ、観測者の呪いにより死ぬことさえも選べない。またこの島に降り立ったのね。お帰りなさい、漂白者。危険な目に遭うあなたを見過ごせなかった。勝手な行動をとってごめんなさい。私がごめんなさい。こんな感情表に出すべきじゃないのに。あなたが見たのは間違いなく私。
ずっと昔、あなたがこの島でブラックシュワを立ち上げた頃、私はあなたを補佐して、この場所を管理するだけの存在だった。あなたはかつて、ここでバラバラだった世界をつないでいた。けれど、すべてを手放し、漂白の旅に出た。あなたが失ったのは、記憶だけじゃない。あなたが去った後、ブラックショアは、テティスシステムが統率してきたから。彼らはあなたの存在を知らない。それがあなたの望み。自由に行動するための。だけど、ここはあなたが築き上げた場所。いかなる資源も自由に使って構わない。あなたはここの主。でも、ここの仕事は対局から見れば些細なもの。あなたがブラックショアをテティスシステムに任せたのも、それが理由。そして今、この全てを終わらせることができるのも、あなただけ。あなたがまた、未来へ一歩踏み出すためにも、必要なこと。フォード。確かに、彼女はブラックショアの花持ち。でも、彼女と亡くなった人たちには、不可解な謎がある。彼らは、あなたが嫌いの港で目撃した異常周波数の原因。そして、そのエラーを修復できるのは、あなただけ。大丈夫。安心して。私がついているから。昔のように。ごめんなさい。これ以上は言えない。あなたと約束したから。でも、テティスシステムを修復していけば、あなたが過去と決別した理由がわかるかもしれない。そういえば、聞きたいことがあるの。今週での旅、あなたは満足してる。ソラリスにおいて、今週はあくまでも旅の始まり。大丈夫。これからの旅は、きっとあなたが思い描いたものになるから。地下に向かうゲートが開いた。そこをくぐれば、ブラックショアの最下層までたどり着ける。今週から始まったこの旅は、やがてブラックショアを通じて、ソラリスの全土に至る。最後に、もう一つお願いがあるの。すべてが終わったら、あなたの今週での物語を、私に聞かせてくれる。ショアキーパーか。自ら姿を現したってなると、やっぱり。ああ、ブラックショーに入ってから一度も会ったことなんてないね。ただ、言い伝えを聞いたことがあるってだけ。けど、彼女が直々に出てきたってことは、間違いなく君が、ブラックショーにとって、この上なく重要な人物だってことだ。地下へのゲートが開いたのなら、
真実が明らかになるのも近いだろう。地上のことなら何の心配もいらない。俺たちに任せて。空間へ渡るゲートウェイ、それはソノラの特性を生かした技術。これもテティスシステムが無限に近いデータを保存できる理由の一つ。
これがブラックショアの真の姿。私の体はソノラで構築されている。この映像もいわばソノラの影のようなもの。私はテティスシステムの演算の中核を担っている。だから機能を維持するためここを離れることができない。でもこういう形でならあなたと一緒に行動することもできる。ここにはソラリス中の悲鳴が記録されている。過去に起きたものも今起きているものも今後起きることになるものも、あの星々はこの星の嘆き、すなわち悲鳴。群生の調律者、文明を導く者、ブラックショアの頭脳。昔あなたが持っていた無数の称号、それもその中の一つ。気に入ったものはある？え、私？あなたの本当の名前を呼んでいた。過去であろうと現在であろうと、幾千幾万の時が流れようと、あなたはあなた。あれがネクロスター。旧文明の呼び方をするならブラックホール。テティスシステムはデータを星空とし、ソラリス全体を観察している。そして、捨てられたデータは、ネクロスターの中に放り込まれる。あなたが嫌いの港で遭遇した、異常周波数もその一部であり、本体とも言える。それを調律ホールに持ってきて、私がエラーを消去する。そうすればテティスシステムは正常に戻り、誰も傷つくことはなくなるはず。今は手遅れにならないことを祈るだけ。さあ行きましょう。私がそばにいるから。あの黒い星は地下に収容されたようね。地下に通じると終戦。破壊。抹消。消滅。はっ。記事を。刑事。任せて。
余に任せよ。もう大丈夫だ。全て終わった。はあ、あの方の声が聞こえます。ああ、彼女もここにいる。安心しろ。私はここよ。しっかりしろ。すぐに救援が来る。私はブラックショアの信頼に応えられましたか？ええ、あとは任せて。大丈夫。あなたは助かる。もう誰も傷つけはしない。ありがとうございます。どうか必ず。お前はよくやったよ。ゆっくり休んでくれ。星々も私も決してお前の勇気を忘れない。今しがたネクロスターが強制的にエラー収容所に排出された。あまりにも突然のことだったよ。エラーコードが地下から外に溢れ出たんだ。ピーク時は仮想データがまるで血のように飛び散っていた。コントロールルームを守るには地下へのゲートを閉じるしかなかった。その上、誰かがシークレットキーを取り外す必要があって、自分がどうなるか理解した上で彼は使命を果たしたんだ。ショアキーパーが現れるとは思ってもいなかっただろうがね。あれほど異常周波数に汚染されてしまっては。あの黒い星は地下に収容されたようね。地下に通じる扉が人為的に閉じられている。私がいる限り権限の付与は必要ない。ただの影だけど、ずっとそばにいるから。
しいの、ある。漂白者、おかしなことを聞くけど、私以前と比べてどこか変わった。花園で彼らを見た時、体の奥から不思議な感覚がこみ上げてきたの。どう伝えたらいいのかわからないけど、あの時治る見込みがないことはあの収容員自身も分かっていたはず。なのに私は嘘をついてしまった。嘘をついたのはこれが初めてじゃない。私の記憶ではあなたはこういう時悲しみの表情を浮かべていた。私もそういう感情を抱くべきなの。そう、仲間たち一人一人の気持ちを思いやっていた。だからあなたの代わりに私がその役目を全うすべきなの。でも今の私にはうまくできない。ネクロスターの問題が解決しない限り、あの収容員のような悲劇は起き続ける。私にできるのは収容所のネクロスターを調律ホールへ持ち帰ってテティスシステムに取り込み、システムの初期化を完了すること。あの時逃げ遅れた多くの人々が悲鳴の重力に抗えず、ブラックホールに吸い込まれていった。今テティスシステムの中にあるネクロスターは嫌いの港を滅亡させたブラックホールそのもの。あなたが嫌いの港から持ち帰ったあのデータがそうだったの。昔のあなたはそのことに悩んでいた。だから私はそれを変えたい。テティスシステムの最高権限を持つのは私だけ。それを調律ホールに持ってきて、私がエラーを消去する。そうすればテティスシステムも正常に戻り、誰も傷つくことはなくなる。けれど私は実体がないから、あなたに持ち帰ってもらわないといけない。あ、そう。でも安心して、昔のように私があなたを守るから。そして今度こそ全てを変えてみせる。大丈夫、時間はたっぷりあるから。過去、現在、未来、語り尽くすには十分。私を信じてくれる？
当にありがとう。気をつけろ。真ん中のあれが制限をかけられたネクロスターだ。旧文明の物理学によれば重力は時空を歪めるらしいな。ポータルをくぐればたどり着ける。もう一つの時空にいる人々の声が聞こえる。危ない。私たちは見捨てられた。よかった。元の空間に戻ってこられた。さっきの戦闘では本来の周波数の波動は抑えられていたみたい。権限を認証しました。操作を確認してください。おい、ほら、手当たり次第に食べるな。今のめちゃくちゃまずかったぞ。いろんな味が複雑に混じってて、おえ。これはなんだよ、じっと見て。そう、この周波数よ。遥か昔からこの周波数はあなたの中にあった。気になるけど今はそれほど重要ではない。この我が重要じゃない？失礼なやつだな。お前のせいだろ。腹が減ってるからって何でもいいと思うな。さっきの調味料全部ぶち込んだみたいな味がしたぞ。深淵の奈落に落っこちたみたいな味だった。もう二度とあんなの食うもんか。だからこそそれはブラックホールと呼ばれているの。あの子、周波数の性質がわかるのね。ネクロスターの周波数は確かに複雑。あの子の言う通り、体にどこか不快なところはない。違う、そうではなくて、あの子と一緒にいて異常を感じたことはない。それならよかった。ネクロスターのコアは手に入った。あとは調律ホールへ持っていくだけ。残りの時間、最後までそばにいさせて。私との約束。
町は滅び、ビルは倒れ、文明は消えた。すべての命は悲鳴に飲まれた。100億もの人々が悲鳴によって消えた。彼らが悲鳴の中で味わった絶望、無念、怒り、そして後悔、そのすべてがテティスに記録されている。帰らぬ人となった彼らの名前もここに残されている。あなたはどうしてここにいるの？私はテティスの中枢で、ブラックショアの所有物。私のソノラはここにある感情を受け取る器だから。ごめんなさい、ソノラを制御しきれなかった。あなたがブラックショアを去った後、私の職務はここのすべてを守ることに変わった。ここを守り通して使命を果たせば、あなたを見守ることもできる。実際に悲鳴に巻き込まれたことはないけれど、人々の記憶が私に教えてくれるの。悲鳴のデータは私の体内を流れて星に変わり、テティスシステムも私を通して悲鳴の警報を発する。ごめんなさい。私は職務を全うできなかった。ここを守れなかった。私がもっと努力して彼らの感情を理解できていたら、こんなことにならなかったかもしれない。ソノラもこの体も私のすべてを捧げてできることをしてきた。だからこそ私は星空を、そしてあなたを守ってこれた。漂白者、これは約束なの。過去から今まで変わることのない約束。必ず方法を見つけて、逃れられない運命とあなたを巡るメビウスの循環を断ち切ってみせる。そのために尽くすのが私の存在理由。この感情はどう表したらいいの？罪悪感、喪失感、それとも未練。こういう時どんな顔をすればいいのかわからない。溢れ出したデータの残像がここに集まり始めている。彼らが自らの使命を全うしようとしているので、
みんなのおかげでこちらは準備万端です。あとは持ち帰ってくださったネクロスターのテティスシステムに異常が起きてからうちの収容員も頑張ってますので、各地で戦いながら重要な製図を回収しているんです。それから製図の中にショアキーパーさんの周波数が現れて被害を受けた周波数をなくさめる様子も観測しています。ブラックショアはいかなる時もメンバーを一人で戦わせたりはしませんよ。その黒い星をあそこの解析装置の上に置いてください。今から私たちで再調律を行います。調律が完了すればテティスシステムのデータ流出も修復されるはずです。製図のステータスを確認。ネクロスター。この製図の調律を再度行いますか？ネクロスターのバックアップデータを読み込み中。嫌いの港。対象データの読み込みが完了しました。ご確認ください。あそこが調律データの入り口です。再調律された製図も今のところ問題なさそうですね。あの中からテティスシステムの再調律データを手に入れれば調律完了です。待って。ネクロスターが制御されてからテティスシステムにおける私の演算負荷が下がった。私も一緒に行かせて、漂白者。これは私との約束。大丈夫。ソノラをたくさんつなぐことで体の摩耗は修復できる。私が存在しているうちに使命を果たさなければいけない。心配しないで、もう誰も傷つけさせないから。お願い、私を信じて。嫌いの港もかつてはこんな風に栄えていた。あの時代は開拓への自信が町の人々、そして世界を動かしていた。船で海路を、車輪で陸路を制し、人々は戦乱や衣食住に悩まされることなく愛と平和を育んでいた。日に日に高くなる建物のように人々は自信に満ち溢れ、みんなが理想の実現を信じていた。あの夜景にきらめくビルが見える。あのビルは当時天空に最も近いと言われた場所。あの頃人々が望んでいたのは近くの衛星だけでなく、果てなき宇宙との共鳴を実現すること。彼らは高い理想を掲げ、彼方の地に思いを馳せ、未知なる世界へ足を踏み入れることを願った。
当時の人々には夢があり、実現させるだけの力もあった。けれどその夢は、ソノラの中でも現実でも、私はこの街を自分の目で確かめたことがない。どうやって街が作られ繁栄し滅びたか、あなたが教えてくれたのよ。これはあなたが過去に経験した出来事、この街がどう発展したかを語るとき、あなたはいつも微笑んでいた。もしかしたらいつかこの街での出来事が重要な手がかりになるのだと、あなたは気づいていたのかもしれない。ここは滅亡1時間前の嫌いの港、災害発生1時間前が私の演算で再現できる限界なの。私たちが前へと進めば進むほど、ここは滅亡に近づいていく。テティスシステムの再調律データは、悲鳴が起きたあの瞬間のものなの。私たちに歴史を変えることはできない。過去の歴史であろうと、未来の歴史であろうと、この物語の中で、あなたは何を経験したの？それは、どんな感覚だったのかしら。テティスシステムからの指令じゃないわ。私が知りたいだけ。教えてくれる？ここの障壁を抜けるには、この子に手伝ってもらう必要があるの。こういう純粋なソノラで構築された空間の中なら、ポータルの効果を最大限に発揮できる。入り口も出口もしっかり制御するから。さあ行こう。この温かい飲み物、いい香り。こういう飲み物、あなたは好き？わかった。覚えておく。生命の箱舟の植生データには、この原材料の種が保存されているわ。花園で育ててみてもいいかも。私のソノラにこれを用意しておけば、あなたが旅で必要になった時、いつでも持っていける。
うしてもあなたに喜んでもらいたくて。おそらく障壁を越えてここを離れるにはシークレットキーが必要よ。ポータルを使えばシークレットキーが。こんばんは。お茶でもいかがでしょう。当店は毛煎茶がおすすめです。試して損はないと思いますよ。眠れなくなるほどこの街の夜はいつだって魅力であふれています。おや、あそこにいるお嬢さんが気になりますか。あの子はとてもいい子で、あなたのような淑女にお似合いだと思いますよ。いやー、実にロマンチックな時間ですね。私の能力でポータルを発動すれば、障壁を越えてシークレットキーを手に入れることができそうね。お飲み物は何になさいますか。あ、それとも何かお召し上がりになりますか。忘れ去られた音。脅威を発見。一緒に片付けよう。データの残骸がここに侵入しているみたい。つまり悲鳴の源にまた一歩近づいたということ。あと少しで滅亡が始まる。今は滅亡の10分前。あの時ブラックショアは嫌いの港に悲鳴の警報を発した。でも悲鳴の広がるスピードはテティスシステムの予想をはるかに上回っていた。あなたは人々を避難させるため、交流とも協力し、ブラックショアの協力者と花持ちを総動員した。けれど、すべてを救うことはできなかった。ええ、彼女も。無数の犠牲者のうちの一人。花持ちである彼女は
悲鳴が発生してすぐ住民の救護と避難活動に当たった。でも悲鳴の前では人間は無力で弱い生き物。そう、あなたはそういう信念を持っていた。ドゥラック・ショアもその信念のもとに動いていた。あの花持ちも。ええ、あそこにいるけれど、彼女に会うべきなのかは私にもわからない。ブラックショア、来てくれたのか。でも残念だが、もう手遅れみたいだ。ここから逃げられそうにない。この建物が私たちの墓標だ。天空に近づこうとした罰だと後世に伝わるのかもな。神よ、我らを救いたまえ。ダメ、もう終わりだわ。この子を連れて行ってあげて。まだこんなに小さいの。それはテティスシステムの基盤ロジックに基づいていて、私には手出しできなかった。テティスシステムは悲鳴を観測するためのものだから、悲鳴を理解し尽くす必要がある。そして悲鳴を理解する最善の方法は、悲鳴を限りなく本物に近い状態に復元し制御可能な範囲で分析すること。これまでずっとテディスシステムは悲鳴の結果と根源を集めてきた。それがあったから他の悲鳴を解析できているの。それが現時点における唯一の方法。そしてそれこそテティスシステムがブラックホールを収容しようとした理由よ。でもスレズデータの中にあっても、私は花持ちとしての使命を忘れられなかった。
災いの中で懸命に助けを求める人たちにとってブラックショアの名は救いの象徴だから。ネクロスターの中でその影響を抑えていたのはあなただったのね。それはあなたもでしょ。ただあなたと漂白者と違って私たちは過去の亡霊に過ぎないわ。内側からネクロスターを抑えている間、悲鳴には規則性があってネクロスターと同じく完全に制御ができないわけじゃないと分かった。だけどいくらデータと推測を重ねても私にはそれを外に伝える術がなくて、私はブラックホールから逃れることができない。だからここにたどり着いたあなたたちに希望を託したい。執念、怒り、後悔、恨み、悲鳴によりもたらされる感情はブラックホールの潮汐力のように私たちを引き裂こうとする。これらの感情は悲鳴と同じく周波数なの。きっとこれこそテティスシステムが長らく利用してきたものの正体。呼ばれている。テティスシステムがネクロスタープログラムを稼働させようとしている。私たちもかつては今のあなたのように迷いを持っていた。だけどあなたが道を示してくれたの。どうかどうか必ず我が死よ、どうか私たちを解放して。引力を忘れないで。引力は旧時代の最後の真理。テティスシステムは何かを隠している。引力に関する問題であり現代の学術では説明できないとなると、テティスシステムがリスクを冒してまで悲鳴とネクロスターを結合させたのはそれが理由。あまり時間がない。今すぐネクロスターの稼働を止めて調律を終わらせないと。ここからは険しい道のりになる。漂白者、どうか最後まであなたのそばにいさせて。これはブラックショアの一員として、そして私としてのお願い。あなたの役に立つのなら。
とても強いエラーデータの汚染を感じる。この扉の向こうから私も汚染を抑えてみるけど、気をつけて。指示を。鍵縄を使えるようになった。こっち。ネクロスターはこの先にいる。あのピアノが調律を行う鍵よ。気をつけて。ここは憎しみに満ちている。そんな手はどう？物語の続き、いつか聞かせて。さようなら。予備プランを作る。あなたも来たのね。ここで会えるなんて思わなかったわ。ここはテティスシステムの最深部。私たち二人だけの海岸。私ここの星空が大好きなの。遠い昔、あなたはソラリスのデータを星と定義した。この星空の輝きは悲鳴だけじゃない。人が放つ光でもある。この空には一つだけひときわ瞬き夜をかける星があった。その星は見ているだけで悲鳴に染まった心を温かく満たしてくれた。そしてある日、その星はここに現れたの。私の目の前に。過去の私は、ブラックショアを守り、与えられた仕事をこなすことだけが存在意義だと思っていた。それを、あなたが変えた。あなたは私に、たくさんの物語を聞かせてくれた。外の世界のこと、あなた自身のこと、過去、現在、そして未来のこと。ディナシータの花畑を通りかかった時、そこに咲いていたデイジーとバイオレットは、とても美しかった。あの時は、ただ不思議な感覚だとしか思わなかったけれど、やっと分かったの。あの感覚こそが幸せだったのね。
私の生きる理由はブラックショアを守ることだけじゃなかった。あなたもブラックショアだけで終わる人じゃない。戻ってからもこの星の上であなただけの物語を紡いでね。忘れたの。私はソノラで作られた。ソノラの道具。そしてソノラは永遠に消えはしない。ただしばらくお別れするだけ。テティスシステムには感情を受け止めるコアが必要なの。悲鳴のデータがなくなったのなら、誰かがその穴を埋める必要がある。嫌いの港の被害者にも、もちろんあなたにも、その代償を払わせたりはしない。私の旅は終わるけど、あなたの物語は、これからも続く。約束したでしょ。もう誰も傷つけさせないって。本当にごめんなさい。この方法しか思いつかなかったの。これで全てうまくいくから。あなたがこの海岸に来てくれただけで私は幸せ。光流、ディナシータ、たとえこの世の果てまで行ったとしても、ブラックショアはこれからも変わらず、あなたが足を休められる場所、どれほど遠く離れても私はこの海岸であなたを見守り続ける。この気持ちは愛なの。さようなら。抑制されています。ネクロスターの安定を確認。データ中枢も正常に戻っています。成功です。テティスシステムが正しく再起動されました。漂白者さん、あなたのおかげです。あれ、ショアキーパーさんはご一緒じゃないんですか。え、彼女はテティスシステムの最高権限を持っているんですよ。そんな人がシステムの中に消えてしまうなんて、こんな結末は間違ってます。どういう意味ですか。なるほど、わかりました。ということは、気づきませんでした。ネクロスターの観測なんて考えたこともなかったから。でも
そういった理論が書かれた旧時代の資料を見たことがある気がします。安定アンカーの観測対象を切り替えて、全ての観測設備を稼働させてネクロスターの観測を開始する。もう始めてますよ。少し時間がかかるかと。何としてもショアキーパーさんを見つけるわよ。ブラックショアは彼女を失うわけにはいかないもの。テティスシステム内にいるショアキーパーさんを見つけました。彼女だけじゃありません。ネクロスターの自称の地平線上にいる全ての人を確認しました。ネクロスターはテティスシステムの根本。そこからショアキーパーさんや他の方々を引き上げるにはネクロスターの設計自体を完全に変えなければなりません。今この世界に存在する法則に合わせて。それはつまり本当にできるんでしょうか。こんな神に近いアルゴリズムを相手にするなんて。それにテティスシステムの演算力を一点に集中させショアキーパーさんの正確な位置を割り出すためには演算力を引きつけるための力と高い権限が必要になります。そんな同意できません。ショアキーパーさんを救えるかどうかも未知数なのに、これ以上人員を失う危険を犯すなんて。それに今現在ショアキーパーさん以上の権限を持つ人はいないはず。もしかしてあの古い文献の。ブラックショアに最大の危機が迫るとき、彼女は真の姿で現れ伝説の指導者と共に再びブラックショアを導く。ってことは今はまだその時ではないのかもしれない。だがテティスシステムこそが全ての手がかりを握る鍵になるはず。ブラックショアはテティスシステムの演算と指示に全てを委ねてきた。ショアキーパーでさえテティスシステムの前ではただ指令に従うだけの道具と化していた。でも人は冷酷な道具じゃない。そして歴史は決して埋もれ忘れ去られるべきものじゃない。テティスシステムは本当に万能なのか。完璧な人が存在し得ないのと同様に完璧なものなんてないのではないか。行くは勇むべからず、来たる者はなお追うべし。これは今週で聞いた古い言葉。もしかしたら間違いを正し決別するためみんなここにいるのかもしれない。ブラックショアが世界中を奔走するのは文明を守るためでなく人々を救うため。壊れたものは直せばいい。でも人を失った文明に意味なんてない。君の言葉聞かせてもらったよ、アルトさん。地上のことは俺たちに任せてくれ。わかりました。全ナビゲーターは第一級体制に突入。テティスシステム検索レベルを最大に変更しゲート開放準備。漂白者さん、ブラックショアの
そしてショアキーパーさんの運命をあなたに託します。私たちはテティスシステムの内部に無理やり突破口を開きました。あなたが赴く場所の具体的な位置情報は私たちにも分かりません。準備ができたらすぐに転送を開始します。必ず帰ってきてくださいね。よ、ようこそ最高管理者漂白者様。ここはテティスシステムの演算スタックで、データの臨時保管にのみ使用されます。本来であればあなた様はここに来るはずのないお方です。しかしショアキーパーが最高管理者の権限をあなた様に譲渡したため、一時的にアクセスを許可しております。あなた様は最高権限をお持ちですが、システム保守の観点からその指示の実行には反対します。ショアキーパーはすでにテティスシステムのコーディングコアとして更新されました。このコーディングコアが失われた場合、テティスシステムの機能が停止するリスクがあります。いいえ、文明の保護においてそういった概念は存在しません。すべきは文明の存続のみ。1万年を超える過去の観測において、当システムが観測した全世界滅亡型の悲鳴は計5回、その他極地型の悲鳴は計30万回です。当システムの演算方式は各地の採取の演算出力を参照しており、大規模文明滅亡のあらゆる可能性を回避しています。大規模文明発展の前で個々の人類はあまりに弱く、個体の存続はさほど重要ではありません。またショアキーパーはソノラで構成されているため、一般的な人類とは異なります。感情は存続において足かせとなります。理解できません。再度警告します。このコーディングコアが失われた場合、テティスシステムの機能が停止するリスクがあります。当システムが存在しない世界において文明は悲鳴に抗えません。当システムは文明滅亡回避のために存在し、エラーは存在しません。理解できません。警告します。強制的にコーディングコアの排出を試みた場合、当システムの防衛プログラムによりあなた様ごとこの世界は滅亡します。
このままでは凍てつく死の静寂が訪れるでしょう。気をつけて。お願い、逃げて。鍵縄で離れて。大地が裂け、世界が滅びます。ターゲット、最高管理者。お願い、先へ進んで。守って。それ、私がついていけるのはここまで。終わりはここじゃない。一歩の存続のため、最後のソノラを使って。ターゲットと最高管理者。任せて。最高権限ポリシー実行。逃がさない。その力使わせてもらう。システム存続のため。停止。システム存続のため、プログラム再起動。第3プランを発動。初期化対象、ショアキーパー。初期化の進行 37%。 初期化の進行 62%。初期化の進行 85%。 初期化完了。ショアキーパーが壊されました。それにより当システムは存在し続け、世界は悲鳴から守られます。任さない、絶対に。誰一人見捨てたりしない。こうやって思いを音に乗せる、あなたにもできるはず。やってみて。あなたがここにいるはずない。テティスの一部になってしまえば
もう戻れない。悲劇は終わった。テティスシステムとブラックショアは新しい道を行く。それにあなたを嘘つきにするわけにはいかないでしょう。この曲どこかで聞いた気がする。あなたが教えてくれたの。そう、ごめんね、思い出せなくて。教えてあげる。あの時あなたが教えてくれたように。遥か先の未来と遠い昔の過去において、ここは終点であり起点でもある。あなたはここでブラックショアを立ち上げ、ソラリスとのつながりを作った。あの日からテティスシステムはずっと存在している。やがてあなたはシステムが悲鳴そのものをコアにしていることに気がついた。悲鳴がなければ機能しないということも。悲鳴で悲鳴を観測する。この循環はまるで終わりのないメビウスの輪。あなたはシステムを変えようとしたけれど、何百何千の歳月を費やしても私たちはその方法を見つけられなかった。そしてあなたはここを去り、新たな答えを探す旅に出た。唯一の解決策を知っていたはずなのに。感情を持たない入れ物、道具として存在する私ならテティスシステムのコアに最適だとあなたは分かっていたはず。私はあなたを守りたい。あなたにはあなただけの物語がある。なのに私はあなたと同じ空の下で、あなたと同じ場所を見たいと、あの幸せをまた感じたいと思ってしまった。その感情に気づいた途端、何をしたらいいのかわからなくなった。でもあなたの物語をここで終わらせるわけにはいかない。だから嘘をついてごめんなさい。本当にごめんなさい。あんな危険まで犯させてごめんなさい。
そうね、ただいま。そういえば、あなたの体に宿っているあの周波数。ええ、あの子は飢えを訴えているようだけど、どこか具合でも悪いんじゃないかしら。私のソノラは万物の周波数の微細な変化を感知できる。だからあなたの体に存在する異常も感知できる。私はテティスシステムの中で引き続きアブの情報を探す。見つかったらあなたに伝えるから。あなたに修正されて最初の頃に与えられた使命に沿って動いている。システムの根底が特殊な周波数によって補填されたみたい。周波数の特性は悲鳴に似ている。でもそれを上回るほどの平和とぬくもりを感じるの。いいえ、仕事は続けるけど、今の私はあなたと同じ日差しを浴びながら海辺の風を心地よく感じている。その通りよ。私はこれからあなたに代わってブラックショアを管理する。きっとあなたはこの先もたくさんの物語を紡いでいく。ここのことは私に任せて。どれだけ離れていてもブラックショアは必ずあなたを助ける。協力者としてでも花持ちとしてでも漂白者自身としてでもいい。私を頼って、そうやってずっとあなたのそばにいたい。